ご覧の皆様、こんにちは。ホステルと申します。ハートレスマンションの続きをプレイしていきましょう。で、3つに分かれている道の最後の一番上に向かうところからがね、遠くに誰かが立っているのが見える。本当にこの先に進みますか？前回の収録が3月30日で、で、今回、もう4月の後半なんですよね。あ、最初の、なんか石碑みたいなところに来たね。生まれつき不治の病と言われた病気を持っていた。故に私の周りに人はいなかった。ある日、桜の下であの人に出会った。あの人は私のことを大事にしてくれた。私はあの人のことを愛していた。だから私は私のために時間を作ってくれた彼の心がどうなったのかを知りたかった。失敗作の私なんかのために彼の時間を使わせてしまったことを謝るための術を知るためにこの場所を作った。この場所、メモリアで、思いを残した人たちの運命を見届けながら。で、結構収録が空いちゃったんだよね。君は。ここは一体どこなんだ？いや、ほんとだよ。いきなり建物の中から屋外でだからね。ここはメモリア。思いを残した者が集う場所。そして、人の心の在り方を見るために、私の元が想像した場所。君の元。私はいいよ。私の元となった存在の記憶と理性を受け継いだ存在。いいよだって。なんか呪文みたいだね。そしてあなたの横にいるのが、ちょっと誰もいないんだけど勘弁してくんない？え？あ、出てきた。これたびたび出てきたやつじゃね？地面、地面。ジメジメしてんのかな？もう一つの私。もう一つの君。大きなマスクをして真っ赤な服を着ている女性。いや、怖いんだけど、このグラフィック。その女性は何か小さくつぶやいている。ジメジメ。彼女は理由というの、私たちの元となった存在の思いだけが形になった存在。地面地面。よく聞くと、リオと呼ばれる赤い女はあることを何度も口にしている。あの黒いのは、僕の目がおかしいのこれ。完全に真っ黒なんだけど、赤くないけど。彼女はさまよい続けていたの。アートレスマンションと呼ばれるようになってしまった、この本来、メモリアという場所。はじめさん。はじめさん。こいつはずっとはじめを探し続けていたってことか。ジメジメしてるかどうかと思ったけど、はじめさんの名前を読んでたんだね。どういうことなんだよこれ。全部説明してくれよ。本当だよ、説明してくんない？しばらく収録できてなかったから。その前に私は元の存在に戻る。え？少女の力がなくなり、この世界から悲しみが消えていった。彼女に加えた者たちもどこか遠くへ消え、この場所から呪いはなくなった。さあ、元の姿に戻る時が来たよ。はじめさん、はじめさん。あの人はここにはいない。けれど私たちは元の姿にならねばならない。重なったら理性を持つのかな。攻撃とかしてこないよね。二人の少女は一人の少女へとなる。無表情の顔も、隠された表情も全てが移り変わる。あなたは私の記憶の中をきっと歩いてきたんですよね。多分だ。私はこの世界、メモリアを作った張本人、イオリと申します。この世界は私の後悔と不安と、わずかな希望が生み出した世界。私が会いたい人に謝るための世界。謝る。私は、私のために時間を使ってくれたある人に、お礼と謝罪をしたかったんです。でも私、失敗作なもので、いい謝り方がわからなかったんです。だから私は、より良い謝り方を知るべく、私以外の思いを残した魂をこの場所に呼び寄せ、管理人としてこの世界を7日間だけ管理してもらうことにしました。超迷惑なんだけど。管理人、それは。管理といっても、7日間、ただマンションの掃除をしたりするだけの簡単なお仕事です。一応、会いたい人にもう一度会える対価の下のつもりでした。
会いたい人が見つからない魂は各自好きな部屋に留まってもらい、見つかった人は順番に管理人をしていく。そしておのおの伝えたいことを伝え消えていく。それがこの場所メモリアでした。さっきも聞いたが、ハートレスマンションじゃなくてメモリアっていうのか。ここ今は違ったのかもしれません。私は長い間二人になっていました。一つはフードをかぶった心をなくした少女、そしてもう一つは思いだけを持った理性のない怪物。私が二人に分かれてしまった時、マンションも姿を変えてしまったのです。なんかピッコロ大魔王みたいなんだけど。それがあなたの知るハートレスマンション。なんでそんなことに。あなたも知るように、ある少女がこの世界を変えてしまいました。あの夜、ヨリコという子か。あの子の闇はとても強いものでした。私はあの力に飲まれ、そして自分も思ってしまったのです。もしあの人に拒絶されてしまったらどうしよう。謝ろうと思っていたのに、私はどうもあの人に希望を持っていたようで。それがなんだか見えなくなってしまって、気づいたら私は。そうだったのか。私の分身であったフードの少女は、メモリアの時とは違うマンションの方式を取りましたが、彼女は彼女なりに、いろいろと人々を手助けしていました。今、私に戻ってきた記憶によると、壊したがり屋、もう一つの方の私に、管理人や残り玉を干渉できなくさせたり。え、ちょっと頭で意味を整理させてくんない？戻ってきた記憶によると、壊したがり屋、もう一つの方の私に、管理人や残り玉を干渉できなくさせたり、少しだけでもあなたたちの手助けもしていたようですね。完全ではない記憶を頼りに自分の役目だけをたどって。あなたには本当に感謝しています。お礼を何度言っても言い切れないくらいですよ。それであんたの会いたい人には会えそうなのか。わかりません。やっべ、収録期間空いたら話全然見えなくなっちゃってんだけど。あの人がもしこの場所に来ていたとしても、結構な年月が経っているでしょうし。そうか。けど、あの人がこの世界に存在していた気はするんです。だから、私はこれからもあの人を待ち続けるつもりです。あの人ってはじめさんのことでいいのかな？そこまでして、なんであんたはその人に会いたいんだ？謝りたいだけなんてことは。約束したことがあるんです。約束？はい、私とはじめさんの約束。あ、これでいおりの過去のお話になるんだ。セピア色的な感じになって画面が。そろそろ時間か。仕方ないさ。君の体の方が大事だろう。こんな声だっけ？でも、もうすぐ桜の季節も終わりだよ。また来年来ればいいさ。来年か。来年も来れるかな。来れるさ、きっと。はじめさん、私は失敗作なの。生まれた時から原因不明の病で、お父さんにもお母さんにも迷惑たくさんかけてる。私がいるとみんなに気を使わせちゃうから、友達なんてできるわけもないし。だからそんな私は神様が間違えて作った失敗作なんだよ、はじめさん。そんなこと。失敗作だから私は静かに生きることにしたの。昔もこれからも。けどはじめさん、人生に一回でいいからわがままが言いたいの。言ってごらん、おじさんに。いつかまた私と二人でこの桜を見に来てくれる？いつでもいい。10年後でも20年後でもいい。それ以上は望まないから。だから！はじめさん？約束しよう。え？もう一度だけだなんて言わない。またいつか、二人でこの場所に。うん。で、この約束は決し、果たされることはなかったってことなのかな。あの場所で二人で一緒に、それが私とはじめさんの約束。約束。そして先ほども言いましたが、私はあの人に謝りたかった。あの人に会ってごめんなさいっていうのが私の最後の望みだった。
こんな失敗作の私に付き合ってくれて、少しでも私に希望をくれて、私と一緒に過ごしてくれて、私のために時間を使ってくれたのに、私はその期待に応えることができなくて、私なんかのために無駄な時間を、あの人の大切な時間を使わせてしまって、本当にごめんなさいって。だから私はこの場所を、たとえあの人がこの場所に来なくてもずっと。無駄なんかじゃない。え？こいつ？そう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 、赤い女の場所を教えてくれた。大声と共に入ってきた男は、俺がこの七夜の間、毎晩、赤い女の居場所を教えてくれた。あのラトヒーという男だった。え、もしかしてラトヒーがはじめさんなのかな？はじめさん？仮面を取ったラトヒーの素顔は、イオリという女性の記憶の中で見た男。仮面どころか、あの服も脱いでんだけど、完全に。服脱いでるよね、これ。羽鳥はじめという男の顔だった。君と、イオリと過ごした時間は無駄なんかじゃない。俺に桜の綺麗さを教えてくれたのも、人を大事に覚える心を教えてくれたのも君だった。本当に大事だったものを、失ってから気がついたバカな俺を気づかせてくれたのも。はじめさん、本当にはじめさんなのね。お待たせ、イオリ。約束を叶えに来たんだ。約束？本当はもっと早く来たかったんだけど、僕も幽霊で君の元へは行けなかったんだ。他の幽霊があの部屋に入れないとと同じようにね。そうだったんだ。やっぱりずっとはじめさんはこの場所に。君がいなくなってからも、俺はずっとあの場所に通い詰めていた。もしかしたらまた君がひょっこり現れるんじゃないかって。昔みたいに一人であの桜を眺めに来るんじゃないかって。けど君は来なかった。来るはずがなかった。桜が満開の季節は何度も来た。僕が生きてる間、何度も何度も。けどどうしても足りなかったんだ。どんなに桜が美しく咲いても、人であの場所が賑わっても、何年待っても、あの場所に君がいなかったんだ。どうして？どうして私を、失敗作の私をそこまで？失敗作なんかじゃないよ、イオリ。え？少なくとも俺にとって君は、僕の持っていないものを持っている、僕のただ一人の恋人だ。はじめさん！はじめさん！ほら見てごらん、イオリ。満開の桜だ。え？はじめさん。本当に綺麗。この人がはじめさんだったの。ということは、今までの七夜の間に、いろいろ言ってたのも、何かしらの含みだったのかな。あのね、赤ちゃんがいるの！バシッみたいな。で、最後にお偉いが言えたってことで。あ、いなくなった。そしてなぜか死神が。気がつきましたか？あの二人は。さあ、どこかへ行ってしまったのかもしれませんね。あの人たちが消えたということは、この世界はなくなるのでしょうね。なくなるのか。創造主であり持ち主であったものが消えたんです。時間の問題ですよ。そうか。え、これまさかの今回でこれ最終回になるんじゃね。もともとだいぶ力も弱まっていたみたいです。思いを残した人々は、もうこの世界にはほとんどいません。え、ちょっと待って、これ。それなら続けて撮っとけよかったな。失敗したわ。ただ一人を除いて、え、まだなんかあんの？ただ一人。ただ一人を除いて、そういうと死神はゆっくり俺の背後を指さした。あ、もしかしてあいつか、管理人か。創造主は消えまして、あなたはもうその姿でいる必要はないようですよ。これはだけど、前に見たね、エンディングの直前から始まったっていうことだよね。まだ主人公は、管理人の正体知らないのかな、ということは。
その言葉を聞くと管理人はゆっくりローブを脱ぎ捨てた。管理人がローブを脱ぎ捨てたその姿は俺の兄貴だった。ユージ、兄貴。おう、流行り肉親でしたか。流行り肉親、やはりかな。道理で魂の色がそっくりなわけです。顔もそっくりですが、顔がそっくりなら それでわからね。ユージの兄のユータと言います。弟を守ってくれたんですか。いえいえ、そんな大したことはしてません。結果を導き出したのは彼自身です。死神は俺の方を見て少しだけ微笑んだ。この場所には来れなかったのに、入れるようになってからなってたから来てみたけど、兄貴ずっと見てたんだな。どうして俺に会いたいと思ったんだ。会いたいのは当然だろ、兄弟なんだぜ。ま、今となっちゃ隠す必要はないのかもしれないな。僕はお前との約束叶えるために消えるつもりだ。なんかテキストがちょっと手抜きじみてね。ここに入ってから消える。存在そのものを、お前が星を探すのを邪魔する僕の死という存在を消すために。だから僕は存在に関する願いを叶えられる管理人を選んだ。そのためにお前を危険な目に遭わせてしまったが、本当そこだけはどういうつもりだったのか一晩かけて聞きたいもんだよ。まさかここまで危険だとは思わなかったんだ。すまない、謝られてもね。けど創造主が消え、願いは叶えられそうにないな。ったく、そうでもないさ。兄貴との約束、俺は叶える。ユージ、二人だけの星を見つける、必ずだ。兄貴が消えちまったらそれは俺だけの星だ。兄貴の名前を載せてやんない。はっ、こいつ。俺、兄貴の思いも受け取ったからさ。あ、それで、この世界、アメリアだっけ?がなくなるんだ。私が現実への道を開いてあげますから、あなたはそこから帰るのです。そう、みたいだな。じゃあ、兄貴。ああ。さよなら。ああ、元気でな。兄貴。ああ。あんたもありがとな、死神さん。死神は、今まで最初の第一夜からずっと陰ながら見守っていてくれたっていうことなのかな、もしかして。いえ、勝手に干渉しただけですので、お礼をいただくようなことじゃありません。素直じゃないな。性分です。じゃあ本当に最後だ、ユウシ。元気でな。ちょっと待って、死神にさ、なんで女の姿なのか聞きたいんだけど。もともと女の死神なのかな。に、ん?ユウシ。ほら、早く行け。ここは危な。にっちゃん、俺頑張るからな。絶対に絶対に頑張るから。やべ、めっちゃ台無しにしてる。この声、この喋り、必ず俺たちだけの星見つけるから。だから心配すんな、ユウシ。ああ、期待してる、ユウシ。いや、何回も言ってるけど、マジでこれ撮っときゃよかったわ。今回でこれ最後だよね。その夢は息を切らさせた。その夢は闇の中から彼らを呼び寄せた。そしてその夢は思いを持っていた。そんな不思議な夢の中、最後に俺が見たものは、兄ちゃんの笑顔だった。これで終わりなのかな。これが新エンドっていうこと。なるほどね。兄弟の話と、その赤い女の、いおりさんとはじめさんのお話をしっかりと最後確認できるっていうのが新エンドのルートだったみたいなんだけど、もうちょっと、なんていうか探索パート的なものが続くと思ったんだけどね。まさかまさかの収録が一月近く空いて、で、その次の一回でラストっていうね。これはちょっと失敗しちゃいましたね。
これが分かってたら何が何でもこの一本続けて撮ってたと思うんだけど、これはしくったな、申し訳ない。ただエピソード的には、まあ、赤い女がいおりね、創造主ということでいいのかな。でこの世界、夢の中の世界を作り出した張本人で、その人が最後の最後にね、しっかりとその桜の木の下で待たせた男とか言ってるけどに伝えたいことを伝えられたベストなエンディングを迎えたということですね。これが新エンド、一夜から七夜まで全ての赤い女の出現箇所を探索することによって到達できるエンディングが今回のエンドだったっていうことですね。でこれをもちましてハートレスマンションは全ての要素を見たということでいいのですかね。まずはノーマルエンドを確認しまして、あとはアロセーヌの宝箱と、あとはイオリのエピソードね。他にもし何か要素があるんだったら教えていただけるとありがたいんですけれども、まあ、ほぼ見るべきものは見たんじゃないかなと思いますので、これにてねハートレスマンションのゲーム実況は終了とさせていただきますね。各エピソードね、泣ける部分とかもあったので、まあ、お見苦しいところもお見せしたかと思いますけれども、まあそれはそれでこの実況スタイルと一つということでご了承いただければと思いますね。まあ最後の方何言ってるのか分かんなくなったんだけど、下回ってないしね。でこれにて終了とさせていただきたいと思います。ご視聴いただきましてありがとうございました。こちらのタイトルは視聴者様からのリクエストでございました。引き続きプレイして欲しいなっていうタイトルがあればおっしゃっていただければ、可能な範囲でプレイしていきますので、今後ともよろしくお願いいたします。それではさようなら。